をしてください。Turn left, then. Your destination will be on the right.先生もういない綺麗な先生もういないそれでも待ってる夏休み絵に気づけてた夏休み花火を買ってた夏休み指折り待ってた夏休み畑のトンボはどこ行ったあの時逃がして